シュでもいいんじゃない？好きにやらせてくださいよ。マロの左手が心配でさ、大事な汗水垂らす左手を。仕事の時もこれやってんだから。好きにやらせてくださいよ。やらせてくださいよ。これ持って使えるのかな。消し済み？そういうことでしょ。消し済み使えるよ。このまんまにしといてみたいな。めっちゃいいじゃん普通。ね。